さんこんにちは、ギガビットです。今回は冬化粧し始めた富士五湖の風景を撮影します。使用する機材は先日発売されたばかりの EOS R6 Mark II に RF2470F2.8L をつけて撮影します。主に静止画およびタイムラプスを撮影します。動画部分は DJI ポケット2が担当しますが、 R6 Mark II も一部担当します。このチャンネルで初お目見えとなる R6 Mark II については、この撮影で動画と静止画の色の出方や DJI ポケット2との映像の親和性などを見たいと思います。皆さんにもぜひご評価をお願いします。そこで前編取って出しの映像中1枚だけレタッチした静止画を入れています。それを探しながら映像の色の出方や親和性を見ていただければ気軽に楽しめると思います。どれがレタッチ画像なのかは動画の最後に正解を発表しますので、お楽しみにご覧ください。まずは本栖湖を挟んで富士山の後ろから昇る日の出直前の様子を撮影します。本栖湖での撮影を終えた私たちは次の目的地の河口湖に向かいます。路面が一部凍結していて時々ハンドルが取られそうになります。沿道の景色はすでに雪化粧しています。
河口湖大石公園からの富士山は残念ながら雲がかかり始めていますが、撮影には支障ない良い天気になりました。太陽も顔を覗かせています。次の目的地は山中湖です。皆さん、 R6 Mark II の映像はいかがですか？私的にはいつも並行して使っている R7 がどちらかというとポップな映像であるのに対して、 R6 Mark II の映像はしっとりとしたナチュラルな映像のように見えますが、どちらも鮮やかな素晴らしい映像を提供してくれると思います。さて、レタッチ画像の発表はいよいよこの後、最後までご覧ください。